かった。お主の力は見極まい。我が敵を撃て。
かの者の傷を癒したまえ。我が敵を討とう。我が敵を撃て。怒れる大地の槍。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者の剣となる。
溺れる。どうやら。アーロン先生、おう、何を言うの？わしの帝国は姫様、でもキース、諦めてはなり。そうね。エルヴィン、勝負しなさい。カルザス城で待ってるわ。エルウィン、心配するなヘイン。だが、そろそろカルザスへ。そうだな。ここは急ぐとしよう。カルザスを落とせば、我々の戦艦勢力も一気に半減する。ついにカルザス城へたどり着くエル